バルハラへようこそ。ご注文は？ガットパンチ L サイズですぐにくれ。さっき出したばっかりなんだけど、ガットパンチ。ガットパンチの注文。私としては彼のお腹にガッとパンチしてやりたい。味で検索、種類で検索、名前でじゃあ G ガットパンチ。123ブロンソン23445プラナガイド1212345。もうカルモトリングこっそりいる？入るだけ入れちゃいましょうか。で、熟成させてミックス。1、2、ストップ。どうぞ。結構楽しそうな曲来たな。僕割と好きだな。うん。少しはできるんだな。このマクツはバーなのか？吐きだめ、マクツ。犬の小便と石鹸の入り混じった匂い。こんなところでどうやってくつろげと？私どものささやかなマクツにお越しくださり、誠に恐縮です、ミスター。それでマクツなのかバーなのか？どれどれ、支払い記録には。失礼しました、ミスター・イングラム・マクドゥーガル。匂いの件は申し訳ありません。今片付けている最中です。週末にちょっと事件がありまして。もう火曜だぞ。確かに。私がお客様のためにできることはございますか？金は払う。何時間かモーテルに付き合ってくれるか？いえ。なら用はない。酒だけ持ってこい。今晩は愉快な客ばっかり。どうしてこのお店をお選びに？いい店だと聞いたんでね。彼女はどこが気に入ったのやら。常連と言っていたが、これじゃ味覚を疑うね。常連の方のお名前をお聞きしても？ダメだ。だがまあ、音楽の趣味は悪くない。それだけは認めてやろう。いや、結構陽気な曲流れてますけど。陽気かな？僕は好きですね、これ。趣味が、まあいいや、置いとこうか。ジル、食器用洗剤はどこだ？ギルが使い切ったら、食器用洗剤だってた。ギルが使い切ったらしい。シンクの下です。ずっと前からそこですけど。わかった。おう、客か。ようこそバルハラへ。どうぞ、ごゆっくり。他に意見はございますか？今後の参考にさせていただきます。いや、特には。どうしたんですか？急に。彼女がいると知ってたら悪口なんか言わなかったのに。ボスをご存知で？知り合いじゃないが、誰かは知ってる。デイナ・ゼイン、またの名を赤い彗星。ショッピングモールのボートたちをたった一人で片っ端からなぎ倒していったとか。そんな武勇伝が知らなかった。このバーを開店する前はいろいろとやってたのは知っていましたが、そんな話は。もしかしてボスがどうして機械の義手をつけてるかご存知ですか？いくつかの説があるが、どれも信憑性は低い。随分態度が変わりましたね。あの女が武装したボートを素手で倒すところを見たんだ。生で見ちゃったのか。あ、これ、自分で変えられるんだ。知らなかった。$4 I divide かわいい。じゃあ、もしかしてアンナが出てきた時も触れたのかな？ We watch, we protect。面白い。他も触れんのかな？お客さん触れんの？ちょっとそういうエッチなことやめてもらえますか？そんなもん見ちまったら本人の前で悪口なんか言えない。なるほど。ご安心ください。ボスがお客様にお帰り願ったのは2、3度しかありませんから。最初のはクラス5の兵器を携行していたお客様。次がナンパ師。最後がアルパカ。アルパカ？と言っても、本物のアルパカじゃなくて、繊維会社の女社長なんですけど、すごくお酒を召されていて、自分はアルパカだとわめき始めたんです。
あらゆるものに見境なく唾を吐いて、それでボスがお引き取り願ったんです。あの晩のことはあまり思い出したくないので、この辺で。何かお作りしますか？じゃあ、パイルドライバーをお願いする。お願いする。今日初めて聞いた。すぐにお持ちします。彼はパイルドライバーを注文。正直言うと私としては彼にスープレックスを決めてやりたい。割と好きなんだけどな。まあいいでしょう。パイルドライバー、名前で検索ですね。パイルドライバー。プロンソンエキスが123、フラガナイドが123、カルモトリンが1234。倍量でもいいみたいだけど、どうする？いっぱい飲まして早く帰っちゃう。個人的にはちょっとお話聞きたいところもあるんですけど、いっぱい出しちゃおうか。いや、でもあんまり飲ませない方がいいか。暴れられても困る。いやー、でも彼の話ちょっと聞きたいんだよな。僕結構好きなんですよね。1、2、3、4。どうしようもない人間か。ミックス。はい。1、2。これどうぞ。悪くないな。まあ、これまでにオーガズムに達したふりをしたことはあるか？すみません。今、何と？言ったふりをしたことはあるかと聞いたんだ。割と最初紳士的に聞いてきたな。内容は最低だけど紳士的だった。そういう質問にはお答えできません。あるってことだな。ちょっと思ったのさ。嘘はいいものなのかどうかってな。極めて誠実な人間であっても時に嘘をつく。時間稼ぎのため、自分の幸せのため、やがてドアを通って現実がなだれ込んでくる。しかしそれまでの間、嘘は意味を与えてくれる。嘘っていうのはポルノの隠し場所みたいなものでしょ？存在するのは間違いないけれど認めてはいけない。じゃあ言ったふりをしたことがあるんだな。経験豊富そうに見えたのでね。なぜ急にそんな話を？ひょっとして今何か嘘をついているとか？いや、ただこの魔窟を高く評価する連中はどんな種類の人間なのかと不思議に思ってな。ああ、そうですか。もう一杯くれ。少々ペースが早いかもしれませんね。それは俺の問題であってお前の問題じゃない。フリンジフィーバー、フリンジウィーバーか。ウィーバーって言いづらいな。フリンジウィーバーを。言えなかった。かしこまりました。彼にフィリンジウィーバーを。名前で検索。名前で言ってくれる人が多いんで、最初は楽ですね。ふもふもドリームあげてけど。アデラハイド1、カルモトリン9を入れる。1、2、3。ほぼアルコールですね。熟成させてミックス。エチルアルコールに砂糖を1さじ入れてなる。あー。熟成させると炭酸になるんですかね。ベロベロに飲ましとく？ 1、2、3、4、5、6、7、8、9。あ、もうこれ以上入んなかった。氷じゃねえ。オンザロックじゃなくて、熟成させて、1、2、はい。あまり一気に飲まないでくださいね。それは俺次第だ。なあ、バーテン。自分が空っぽになったような気分になったことはあるか？空っぽ、いいですか？いや、自分の一部がなくなってしまったような感覚の話だ。特にないと思いますけど。俺は自分に何かが欠けてるような気がするんだ。何をしても何を手に入れても満たされない。趣味をお持ちになってみては？何の解決にもならないかもしれません。でも余計なことを考えなくなるかも。例えば？コレクターになる、本を読む、バンジージャンプ、格闘技、運動。えらく安上がりだな。というと？酒と女だ。売春ツアーも試したことがある。性病のロシアンルーレットみたいで途中で抜けたけどな。最初に気づいてそれ。最初に気づいてほしかったな、それは。やるわい。
クリスマスのボーナスをはたいて女を3人買って乱行したこともある。ポルノでも見てる方が安上がりでマシだがな。またあろうな。あ、ちょっと待って。鼻が詰まりすぎて。めまいしてきた。よいしょ。はい。まあ、ポルノをいっぱい買った方が得だったかもしれません。最近結構大人数もの多いしね。VR で大人数ものやると結構幸せになれる。何の話をしてるんでしょうね。やめましょうか。おまけに、3年前から少女を雇い、一日中俺の娘と同じように振る舞ってもらっている。どれも役に立たなかったが。子犬の命を助けるっていうのはどうです？子犬とはやれないしやるべきじゃない。お、理性的。僕の理性的の基準低いな。お力にはなれそうにありませんね。力になってもらおうとなんて思っちゃいねえさ。信じてもらおうともな。今の話は全部真っ赤な嘘かもしれないだろ。人間は嘘をつくものだ。まあいい、もう行くよ。この匂いはかなわん。よくいたな、今まで。頑張ったな。またのお越しを。当てにするな。よかった。ボス、休憩入ります。わかった。かわいいなぁ。かわいい。かわいいなぁ。かわいいなぁ。あ、セーブさせてもらえる。じゃあセーブしとこうか。ようやくセーブができるよ。おい。僕がどれ、はい。引き続きもありがとうございます。少なくとも、今回は閉じ込められずに済んだ。どういうこと？どれがいいって言ってたっけ？忘れちゃったんだよな。6番目ぐらいにやったんじゃなかったっけ？これか。違いますね。あ、これ結構好きなの。デジタルドライブ。いい曲だな。ネオンディスタンスだったのかな。これだわ。楽しくなりそうな曲。じゃあ、あれ消せない。はいはい。じゃあ、ネオンディスタンスから入りますか。で、ちょっと戻っていこうか。はい。行きましょう。レディー。楽しくなっちゃった。戻りました。こんばんは。すみません。ヘルメットを外していただけますか？ごめんなさい。快適すぎて被ってるの忘れちゃうの。これでいい？かわいい。助かります。何をお作りしましょう？バルキリー隊第765師団特技隊長、特技兵長、セイ、ピー、朝霧、何なりとご命令を。ちょっと長すぎかな。セイと呼んで。ではセイ、何をお作りしましょう？そうね、スイートな飲み物がいいかな。でも、スイートっていうのはクールって意味じゃなくて、でもクールなカクテルもいいかな。でも、クールっていうのはすごいっていう意味じゃなくて、ましてや大きいっていう意味でもなくて、それに明日は早起きだから二日酔いはできない。今ので通じる？甘めで冷たくてあまり大きすぎないもの？そう、それ。かしこまりました。少々お待ちください。小さくて甘くて冷たいやつか。そんなのあったっけ？甘め、冷たい、ロック、氷が入るんだっけ？シュガーラッシュ。まあ、ちょうどいいけど、ロックにすると別のものになっちゃうね、きっと。味で検索、甘め。スパークルター、で、
火花。熟成させてミックスか。甘めで、ブルーフェアリー。ミックス。オンザロック。オンザロック。あった。あ、でもちょっと量が多いかな。ムーンブラストはでもありだね。うん、そうだね。じゃあムーンブラストでいきましょう。甘めガーリーハッピー。いいね。オンザロックでブレンドか。1、2、3、4、5、6。で、ベルタパウダーが1、フラガナイトが1、カルモトリンが2。あ、ちょうどいいサイズですね。オンザロックでブレンド。ブレンド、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 シャカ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 。できてる？ブラスト。オッケー。こちらになります。これが飲みたかったの。ありがとう。ホワイトナイトの方がお客様として来るのは珍しいですね。あなたの他にもう一人いらっしゃったことがありますけど。バルキリー隊っていうのは暴動を鎮圧してる部隊ですか？暴動？ああ、いや、それは電撃隊。物々しい装甲服を着てる人たちのことでしょ？ええ、そうです。私たちはちょっというか、全然違う部隊で、暴動の鎮圧とかはやらないの。むしろ彼らの後始末が仕事かな。後始末？助け、直し、守る。我らは敵の攻撃に苦しむ人々を癒す天使。我らは暗き時代を照らす希望。被害者に味方する者。我ら見張り。我ら守る。あ、これか。We watch, we protect. これだ。なるほど。はい。今のは？ごめんなさいね。これは忠誠の誓いのようなもので、毎朝暗唱してるの。つまり、私たちは市民を救出したり、怪我人を治療したり、他にもいろんなことから市民を守ってるってわけ。いろんなこと？強盗、レイプ魔、自動車事故、任務中に起きるあらゆること。いうことはお客さん？じゃなかった、お医者さん？いえ、医者の知り合いはたくさんいるけど、むしろ看護師みたいなもの。医者のところに患者を無事に送り届けるのが仕事。消防士のように建物から人を救出することもある。大変なお仕事ですね。そうね。でもすごくやりがいがある。私たちが到着したのを見て喜ばなかった人はいないし。さぞかし衝撃的なシーンで壊すこともあるんでしょうね。そうなの。こないだなんか崩れかけの建物から市民を救出してて、ふと下を見たら街がすっごく綺麗で地上の星空みたいだった。あとこんなこともあった。自動車事故の後片付けをしてたら消火栓から水が漏れてて消火栓から水が漏れて割れたガラス片と光の加減でまるで夢の中みたいだった。そういう意味じゃ。でも衝撃的な場面でしょ？でも、いえ、なんでも。もしかして聞き間違えた？衝撃的なシーンってシーンってなるって意味？そっか。確かに事故やら何やらの後にイライラして思い詰めたようにシーンとなる人もいるけど、お気になさらず、お客様が聞き間違えたわけじゃありません。ただちょっと違う答えを予想していたもんですから。違う答え？いえ、本当にお気になさらず。グラスが開いていますね。何かお作りしますか？そうね、エレガントなやつお願い。もう少し具体的にお願いできます？あまり大きすぎないやつで。これで大丈夫？ごめんなさいね。こういうお店あまり来ないもんだから。いつもは缶のお酒を飲んでるの。大丈夫ですよ。エレガントなカクテルですね。
お客様に合うカクテルを考えてみます。エレガントなカクテルね。ちょろいちょろい。かわいいな、ジルも。うん。レイもかわいいけど、ジルもかわいい。みんなかわいいな。よき。エレガント。種類。エレガントは種類か？バッドタッチ。ウィンテージか。ちょっと、あれですね。もっとなんか、かわいい感じ？ブランディーニ。甘め、エレガント、ハッピー。そうなんだよね。セイってなんとなくハッピーって感じがする。そう、いや、多分さっきの夢の中みたいが効いてるな。かわいい。クラシック。ブランディーニいいですね。あ、ヒリヒリしちゃうんだ。コーラの飲み残しにシャンパンを注いだようなカクテル、ちょっとうまそうでは？でもあんまりアルコールが強くない方がいい気がするかな。フリンジ岩はなし。はい。マーキュリーブラスト、酸っぱい、エレガント。マーキュリーブラスト、このカクテル開発において犠牲になった御時は一切ありません。じゃあやっぱりブランディーニかな。アデルハイドが1,2,3,4,5,6。デルタパウダーが1,2,3。ガルモトリンが1を、熟成させてミックス。1、2、ほい。サクセス。どうぞ。これはステラスが好きそう。ステラ？私の一番の親友。他にも友達はいるけど、付き合いが一番長くて、彼女はこういうお酒が好きだから、どんなものかと思って頼んでみたわけ。あ、エレガント自分の趣味じゃないのか。なるほど。お味はいかがです？そうね。もっと強いお酒かと思ってたけど、とっても美味しい。それでバーテンダーさん、あなたのお名前は？私の名前教えたでしょ？だからあなたのも教えて。ジルと呼んでください。ジルか。ジル。ジリアンの略ね。待って。違う。ジリアン。ジュリアン。その名前で呼ばないで。失礼しました。とんでもない。こちらこそごめんなさい。怒らせるつもりはなかったの。でも、どうしてフルネームで呼ばれるのが嫌なの？つまらない理由です。お気になさらず。了解。でも、気を悪くさせてしまって、本当にごめんなさい。どうしてそんなに気になさるんです？だって、ジル、あなたはいい人そうだから、いい人に嫌な思いをさせたくない。お詫びになるかはわからないけど、この店、とても気に入った。十分です。今日、嬉しいことを言ってくれたのは、あなたが初めてです。ありがとう。どこがお気に召したんです？石鹸と犬のおしっこの匂いがするところ。そこ気に入るポイントなのか。母さんが昔獣医をやっていてね、放課後よく動物病院に遊びに行ってた。だからそれを思い出すっていうか、なんだかゆったりして懐かしい感じ。では、獣医や他の職に就かずになぜホワイトナイトに？落ちこぼれだったから医療関係の道に進めなくて。それはそれとして、私が子供だった時に起きた事件が大きな理由かな。ホワイトナイトが友達を襲って私の方に向かってきたの。そしたら別のホワイトナイトが現れて助けてくれた。どんなホワイトナイトだったんだ？We Protect はちょっと見すぎてて怖いな。別にしよっか。ニュースにしとこうかな。あ、なんちゃらラビットのやつですね。その後のことは覚えていない。目覚めたら病院のベッドの上で友達が看病してくれてた。友達生きてたんかよかったな。あれが運命の一瞬だったってわけじゃないけど、でもあれ以来そういう仕事がしたいと思うようになった。
彼らが私を助けてくれたように、私もみんなを助けたい。考えさせられますね。ホワイトナイトに襲われたことが反対の結果になったというのは。そうね。でも、私を助けてくれたのもホワイトナイト。だから何事においても集団じゃなく個人を見るように心がけてる。と言っても、まあ、ほどほどにね。わかります。私もそうですから。でも、その中でも、バルキリー隊に入ったのは悲惨な状況にある人たちを一人でも多く助けたかったから。パトロールとか面倒そうだったし、バルキリー隊なら書類仕事もほとんどないから。ホワイトナイトといってもいろいろなんですね。そうね。ホワイトナイトというくくりは大きすぎるかも。一つの仕事をしてるわけじゃなく、いろんな役割がある。救助部隊や突撃部隊、官僚だらけの部隊だってあるんだから。そうなんですか？ええ。会計監査とかそういう任務のために企業に配置されてる部隊もある。会計処理にかかる時間を短縮できるからね、企業から依頼が来るの。いかがわしい違法取引をしている疑いのある企業に配置されてる部隊もある。へえ。昔は学校のいじめ問題に対処するための部隊もあった。すっごくいい仕事をしてたんだけど、いじめ反対運動ブームの後は予算がなくなってね。いじめがなくなったからなくなったわけじゃなくて、いじめ反対運動ブームの後がなくなったのか。メンバーの中には今でも非公式にいじめ問題に取り組んでる人がいるみたいだけど、それは立派ですね。おかわりをお作りしますか？どうしようかな。そんなに飲めないかも。自分がどれくらいアルコールに強いかよくわかってないの。そのようですね。そうね。今度は違うのをいただこうかな。カクテル、なんて言ったっけ？マティーニ？ブランディーニですね。いえ、絶対にマティーニ。ブランディーニです。保証しますよ。ではお持ちしますね。かぶってない？気のせいかな。さっき、違うの。彼女の注文、違った。ブランディーニ。ちなみにマティーニはあるの？ないんだ。ブランディーニ。さっき作っちゃった気がするんですけど、あんまり気にしないでいいんですか？ 2、3、4、5、6。デルタパウダーが3で、カルモトリンが1。で、熟成させてミックスします。いやー、でもこれさっきやべ忘れた。ストップ。サクセス。危ないとこだった。ブランディーニ。いかがです？ほんとだ。あなたの言った通りだった。ありがとう。ねえねえ、また数日後に友達を連れてくるね。ほんとですか？でもどうして？お店が気に入ったの。彼女にも教えてあげたくて。でも、彼女はもっとエレガントな店が好きだから、すぐには連れてこないかも。まあ、石鹸と犬のしょんべんの匂いしてますからね。違うの。このお店が良くないってことじゃなくて、そうじゃなくて、いいんです。自分が働いている店のことはよくわかってますから。そう。でも、そんなに悪くないと思う。それに、何の音？爆発音みたいでしたが。見てこないと。お勘定はもう済んでるよね。はい、お気をつけて。ええ。これ、あれなんだ、電子マネーなんだろうな、きっと。彼女、ヘルメットを忘れてる。また来てくれた時のために預かっておこう。何の爆発は？ちょっくら見てくる。気をつけて。目を覚ました。ここはどこ？おはようございます。ワルハラへようこそ。もっとマシなセリフがあるとは思うけど。これも怖いな。ワルハラ？私、死んだの？イングスおじさんが死後の世界はバスへのバーみたいなところだって言ってたけど、本当だったのね。今度はバスへ。死後の世界？
私、死んでないの？見たところ死んでませんね。死とか死後の世界がどんなものかはわかりませんが、少なくとも息はしてますよね。そう。で、ここは？どうして私はここにいるの？誰が連れてきたの？どうするつもりなの？あなたは誰？臓器密売人？強盗？レイプ魔？スリね。そうなのね。どうして何も言わないのよ。あなたが落ち着くのを待っているんです。でないと人の話を。レイプ魔なのね。そうなのね。レイプ魔よ。あなたたちみんな。私の服を裂いて、殴って、気を失わせて、好き放題に犯して、それから、残虐に殺すつもりなのね。痙攣している私の穴という穴を犯したのは、そうなのね。人殺し。聞かないでしょって。拉致が開かない。カクテルで落ち着かせられないかな。顔に投げつけてやってもいいけど。よく考えて。何か彼女が落ち着ける飲み物。何かあるか？落ち着ける飲み物ってなんだ？味？スパイシー、炭酸、酸っぱめ。酸っぱめとかビター、炭酸はありかも。落ち着けるか。ショック療法やろうとしてましたね、今ね。ガーリー、男らしい、クラシック。ボトルってなんだっけ？香水と。落ち着くっていうと個人的には甘いものですけどね。アルコール入ってる方が落ち着くかな。まずグラスはダメですね。落ち着かせられるような飲めたりするものではない。ビール風飲料。舌が軽くなり、ふもふもドリンク。これいこうか。ほんとか？アルデルハイル123、デルタパウダー123。舌軽くしちゃダメか。まあいいか。アロマプリン。あんまり入れない方がいいかな。熟成させて、どれくらい入れるかな。これくらいにしとく。ふもふもふっとり。これでよかったのか、本当に。何よこれ。お飲み物です。ここはバーですから。バー？そうです。だからお客様が落ち着けるようなものをお出ししようと思ったんです。ご心配なく、店のおごりです。落ち着ける？何を入れたの？デートレイプドラッグ？テトロドトキシン？メスカリン？まさか、そんなこと。なんでちょっと焦っちゃったの？しどろもどろになって怪しいわね。僕もそう思う。そんなものを入れたら、私は給料もチップも取り上げられてしまいます。言うまでもなく、裁判費用も自腹です。それはまだマシな方で、最悪の場合、ここをクビになるか刑務所行きでしょう。それに、BTC はそういう重罪を喜んで処罰するでしょう。PR の絶好のチャンスと考えて、しゃしゃり出てくるはずです。そういうことを想像するだけでも、体がブルブルします。仮にそうだとしても、じゃあこうしましょう。外に出て左手3軒目にコンビニがあります。そこで薬物検査キットを売っています。レジの人にデイナ・ゼイに頼まれたと伝えてください。空中で自動車同士が衝突して爆発したらしい。それがさっきの音の原因だ。被害は？道路に穴が開いた。運転手がどうなったのかはわからん。そう。まあ、今日はもう上がらせてもらうよ。トイレットペーパーは入れは開けてみた？それがどうかし、オーマイガー！は？何これ？何？どうして？戻ったわ。で、今最初、絆創膏をよこそうとしてたけど。お支払いは？
してない。なら結構です。検査してみてください。陰性だって。では、安心して召し上がってください。でも、もしかしたら、あの店員もグルなのかも。だってあなたの名前知ってたし。鋭いですね。でも、そもそもあれは私じゃなく、ボスの名前です。それに、うちはチェーン店ですから、スパイシーチキンのバーバンだと思ってください。これを飲めと強要しているわけじゃありません。友好の印にお出ししたまでです。あなたのおっしゃる通り怪しいですよね。それは謝ります。その飲み物に手をつけず、そこのドアからお帰りいただき、今晩のことは忘れてください。それで結構です。あなたの身は安全だし、価値あるものが失われるわけでもありません。つまり、私が手をつけなかったところで、価値が変わるわけじゃない。そういうこと？私がゴミみたいな人間だから、何をしようとしまいと何の違いもないと、そういうことなのね。それに、その飲み物はどうなるの？作ったものをそんなにあっさり無駄にするつもり？いえ。いいわ。教えてあげる。私はそんなにくだらない人間じゃないし、あなたの仕事だって無駄じゃないんだから。そんなに一気にお飲みにならない方が。いかがでした？悪くなかったけど、また飲みたくなるようなものでもなかったかな。大丈夫ですか？あなたは本当のことを言ってたのね。ごめんなさい、取り乱しちゃって。いいんです。私も同じ立場だったら同じことをしてたと思います。こちらこそすみませんでした。無神経でした。もうしばらくここにいさせて。少し考えをまとめたくて。どうして私はここにいるの？うちのボスが気を失ってるあなたを見つけて運んできたんです。それでさっき外で交通事故があるまでぐっすりお休みになっていました。そう。運んでもらえてよかったかな。これが外だったら身ぐるみ剥がされて尊厳も奪われて最悪臓器まで。どうして気を失ったんです？お疲れで？それともお体の具合が？多分病気かな。話したくはないけど、ナルコレプシーみたいなやつですかね。急にふっと寝ちゃうやつ。わかります。そうだ、今日は店のおごりですから。どうしてそんなによくしてくれるの？ご迷惑をおかけしてしまったことへの当店からの謝罪の印です。どうやらおかわりが必要なようですね。そうみたい。わかった。そういうことならありがたく。ピアノマンをちょうだい。ピアノマンで大丈夫ですか？さっきは一気に飲んじゃったから今度はゆっくり楽しむわ。わかりました。すぐにお持ちします。彼女の注文はピアノマン。ピアノマンを注文する女性にはお目にかかることはめったにない。チュートリアルで作った気がしますね。アデルハイドが2。じゃあ結構いける口なんですかね。デルタパウダーが1、2、3、4、5。で、フラガナイトが1、2、3、4、5。で、カルモトリンが1、2、3。オンザミックス。オンザロックでミックス。2、3、5、5。3。ミックス。1、2。ドットがかわいい。どうぞ。そう、これ。パパがよく飲んでたな。本物のピアニストに殺されそうになる前の話だけど。お父様が何かしたんですか？ピアニストをそんなに逆上させるようなことを。間違った時間に間違った場所にいたのよ。バーでくつろいでたら、突然そのピアニストがステージ上から飛びかかってきて殴られたの。ピアニストはちょうど薬を切らしてたって話もあった。
それで自分をこき下ろした批評家とパパを見間違えたんだって。でも、そのピアニストは興奮しすぎてただけだと思う。ジャズを聴くとそうなるから。なるほど。ピアノマンには面白い逸話があるんです。もともとあるバーテンダーが友人であるピアニストの死を悼んで作ったんです。その友人が大好きだったフレーバーをすべて混ぜたのだとか。素敵な話ね。長いハードな一日の仕事を終えて飲むお酒って、お酒を飲むってこういう感じなのか。なんか、のんべえみたいだけど。お仕事は何を？キムと呼んで。仕事っていうか、まだインターンだけど、差し支えなければ、会社はどちらで？オーグメンテッドアイって新聞聞いたことある？毎朝読んでます。それどころか、さっきドノバン・ディ・ドーソンがいらっしゃってましたよ。道理で、あいつの胸くそ悪いコロの匂いがすると思った。あの男は行く先々で悪臭をばらまいてるの。じゃあ、私を信じるんですね。ええ。私があのイカれたうんこ野郎をどれだけ憎んでるか。めっちゃ憎んでるわ。手厳しいですね。最悪なのは、ある意味ではあいつの手話に感心せざるを得ないってこと。すごく強引で、みんないつの間にかあいつの思い通りに動いてしまう。この前なんか、ピザの配達に来た子にサーバーのメンテナンスをやらせてた。1週間後ようやくピザ屋から配達のバイトを知らないかって問い合わせがあった。その頃にはもう配達の子はサーバーメンテナンスが一通りできるようになってたの。信じられる？感心はするけど、同時にそういう根性が気に食わない。ぐぬぬ。ぐぬぬかわいい。あんな男のために働かなきゃいけないなんて、ぐぬぬぬ。じゃあ、どうしてそこで働くんです？聞いてはいけない質問でした？いえ、気にしないで。でも、その話はしたくない。わかりました。あなた、名前は？ジルと呼んでください。ジル、バーテンダーは大変？コックと同じくらいには。求められることをやりつつ、質の高いものを提供して、気まぐれな注文に応えて。一番大変なのは、お客様が時々起こすケミカルハザードへの対処ですかね。でも、どうして？一時期、私もバーテンダーになりたいと思ってた。でも、際どい服で踊らされたりしたらどうしようと思って。また始まった。それは働くお店次第でしょうね。バルハラがアフロの DJ の仕切る悪趣味なディスコじゃなくて、私はラッキーだったのかも。ボスはくつろげるお店ならそれでいいと思っているみたい。ボスはなかなか面白い人のようね。私を安全な場所に連れてきてくれたり。そうなの。クールで落ち着いてて、でも興奮すると無邪気にはしゃいで。ここ数日はちょっとピリピリしてるけど、それでもボスがいてくれると万事うまくいってる気がします。あと腕が機械なんです。どうしてそうなったのかわからないけれど。すみません、つい。楽しかったわ。さっきまでの澄ましたバーテンダーじゃないあなたが見られて。澄ましてた？そのうちあなたのボスにお礼を言いたい。呼びましょうか。あなたが夢を覚ましたと知ったら喜ぶと思います。大丈夫。そんな手間を取らせたくないから。ずいぶん長居してしまったし、あなたの声に甘えすぎるのも良くないから。もう一杯だけいかがです？どれくらい強いかわかりませんけど。あと一杯だけなら平気。じゃあ、ブランディーニお願い。すぐにお持ちします。彼女の注文はブランディ、いえ、待って、違った。やっぱブランディーニで合ってた。ブランディーニ、本日3杯目のブランディーニ入ります。デルハイドが6。デルタパウダーが
熟成させてミックス。ストップ。どうぞ。これよ、これこれ。乾杯。ねえジル、この仕事に憧れてたの？いえ、ただの成り行きで。一つの出来事がまた別の出来事につながって、気づいたらバーテンダーをしてたというか。夢を追いかけなくて後悔してる？私が情熱を燃やした夢はモデル戦士ジュリアンの筐体を買うことぐらいで、まだ諦めてませんけど、でも大人として払うものを払わなきゃいけないし。実現したいような夢がなかった？夢って言ってもバカらしい夢や子供っぽい夢ばかりでした。子供っぽい夢。喋る家具のある部屋に住みたいとか、モデル戦士になりたいとか。ああ、子供っぽい夢ってそういうことを。じゃあ私はね、7歳の頃は池で恋と一緒に住みたいって思ってた。その恋に好かれてたみたいで。じゃあ特に夢はないってこと？どうしても叶えたいと思うような夢はないですね。AI には興味があるけど、じゃあ勉強したいかっていうとそうでもないし。なのでその時その時にいいと思うことをいろいろやってみて、そうこうしているうちにバーテンダーになってました。そう。やっと終わった。ひどく散らかしたもんだ。あの光景がしばらく脳裏を離れそうにない。つうか、犬がどうやって外にトイレットペーパーを投げたんだ？お客様、こんばんは。ジル、今日は上がらせてもらうぜ。体に匂いが染みついてかなわん。わかった。今のは？亡霊です。お気になさらず。そう。聞こえてるぞ。それで、どうして夢の話を？考えてみると、やりたい仕事が見つからなかったなぁと思って。私たちは理想の仕事というものを美化しすぎているんですよ。誰もが自分の望みをちゃんと分かってるわけじゃありません。一つの仕事を好きになる人もいれば、何度も失敗してようやくやりたい仕事を見つける人もいる。まあ、あまり考えすぎない方がいいと思います。疲れた。あなたの言う通りかもね。ボスにもお礼言っといて。今コントロールキー間違えてめっちゃ進んじゃった。ありがとうございました。またのお越しを。気になる人は止めて読んでみて。すまねえ。これで終了っと。今晩はこれで終わりか？みたいです。ギルはどうした？それに、ここにいた女の子は？ギルはトイレ掃除を終えて体が臭いと言って帰りました。キムは目を覚まして何杯か飲んで帰りました。キムは名前知らないけど、まあ今の流れだとわかるか。そっか、キムというのか。どんな様子だった？変わったところは？起きた時には怯えていましたが、そのうち落ち着きました。心配ですか？お前は？よくわかりません。ね、ボスって呼ばれるとよそよそしい感じします？いや、そうでもない。口の動きは可愛いな。お前は他人行儀でそう呼んでるわけじゃないだろ。単にそういう習慣だからだ。そっか。それはともかく、グラスを片付けたら上がっていいぞ。今日の給料振り込んでおく。ギルには便所掃除分のボーナスを多少乗せてやるが。めっちゃ乗せてあげてもいい気がするけど。あと即日払いなんですね。これまでの総売上。今日の売上。ミス0。大丈夫だったな。歩合 30%。今日の給料738。チップ750。結構もらってんな。パーフェクトボーナス。どこのがついてるんだろう。あの女の子を落ち着かせてくれた分の手当だ。ボス。口座手当2488ドル。うれちい。あなたの
シャイニングフィンガード会員券は17日に自動更新されます。当日までに口座に800ドル以上入金しておいてください。ジルはホロ植物のことばかり考えている。ホロ植物を買えば少しは集中できるようになるだろう。デンジャー U を閲覧できるようになりました。JC エルトンの店に行けるようになりました。ホロ植物。昨日はカレーにするって言ってなかった？幽霊のせいでお金がなくなったの。ベストボス。いいな、これね、いいね。はい。ベストボス。あ、買い物しに行けるのか。とりあえず、セーブしたいかな。でも、読んじゃうか。レンジャー U、ミキのコンサート、アリスラビットについて話そうず。ミキのコンサート。デンジャラスオピニオンズ、危険な意見。前回までのスレッドの流れ、長梨が親友に告白したがってる。したいかどうかわからないって。相手はどんな子？多分君の際に気づかない。ちょっと鈍い可愛い子ちゃんだろ。そう言っても時々すごく鋭いんだよね。やっぱり、そいつは難関だぞ。ちゃんとはっきり伝えないと。残念ながらそうかもね。でも好きだって言ってるわけじゃないからね。ミキちゃん結婚しろください。頑張ってちゃんはよせ。これはミキのスレなんだぜ。意地悪はよせよ。私、ミキファンとして力になってやろうぜ。私のせいで喧嘩しないで。スレッドを脱線させるつもりはなかったの。こんな女の言うことは気にするなよ。他のみんなは君の味方だぜ。男です。どっちがかまってちゃんだアリスラビットについて話そうず。体を表してな。新情報まだ、今んとこなんもなし。アリスはここしばらくはおとなしくしてるな。何か企んでるのかな。来週テロ攻撃があるらしい。ずっと噂になってる。怖いこと言わないでよ。もうたくさん。わらわらわら。俺たちが攻撃されてんのにアホなホワイトナイトどもは酒飲んでるだけ。ワロス。アリスにハックされたってどうやったらわかるの？彼らのこと初めて知った。白群れ。彼女は変わったスキーアウトとメッセージを残していくんだ。誕生日じゃない日おめでとうみたいな。腐ってんな。どうしてアリスをチヤホヤするんだぜ。はあ、ホワイトナイトの内部メモを全部リークしたのはアリスだろ？リークで暴動が収まったんだよ。煽りオツ。はあ、ミキのコンサート。コンサート関係の書き込みは、このスレ限定な。お前らは人生最良の日に向けてどんな準備してる？彼氏と行くつもり。どうしてネット上で嘘つく？ははは、マジかい。レア充爆発しろ。すごくキュートね。私も特別な友達と行くつもり。君、もしかして親友に恋してるってこの前言ってた子？じゃあ、いよいよこう来るのか。ひゅー、それ最高にキュートだ。でも、本当に彼女のこと好きなのかどうかわからなくて。ミキの出番まで待つんだな。君が本当にその子を好きならビビッと来るはずだ。俺も同じ経験がある。そうなの？一緒に行けばわかるよ。なんたって、ミキのコンサートは魔法だからな。2から読んじゃいましたね。オーグメンテッドアイ。地元女性が英雄行為。by ラナスミシ。ラナスミシが一人ではないの。ラナスミシだ。今朝、自殺を図った女性が正体不明の女性に救出されました。事件の現場はアルテミス・ウィルモール。買い物客たちが屋上に人がいることに気づき、たまたまそばにいた消防士らに知らせました。その後、屋上の人物は突然飛び降りました。謎の救助者。自殺を図ったと思われるその人物を地元の女性が空中で見事にキャッチ。女性はすぐに現場から立ち去ったため、身元は判明していません。現在モールでは警備が強化されています。ボスキム？でもキム連れて帰ったとは。その場に女性が読者の7割エビラーメンを最悪と評価。ラナスミシーさんじゃないか。anyone。意外でもなんでもないが、多くの人がこのインスタント食品を嫌っているようだ。エビ？はい、オーグメンテッドアイは
先月、読者を対象に調査を行い、一番嫌いな食べ物は何かと聞いた。合計6000票を獲得したエビラーメンは実際にマーケットが縮小しつつあるようだ。マーケットあったんか。いいなぁ、僕は食べてみたい。それは朗報。あれはまずい。まずすぎて匂い嗅ぐだけで吐いてしまう。あれを好きな人間がいる？うぷぷ。ありえない。うっぷ。この記事を最後まで書けそうにない。ちょっと吐いてくる。おい、早く販売中止になってくれ。あのエビは人工だからアレルギー持ちに渡しても大丈夫。ジル結構好きだな。ジルの反応見てなかったな。空中でそんなのあり得る？この紫色の数字。アリス・ラビットの正体は犬？この犬見たらご用心。いいね。ラナスミシ、またお前か。犬なわけない？どうして脳強化手術を受けた犬たちは人間と同程度のスピードで学習できるようになった。だから優秀な犬がその才能をプログラミングに生かしたって言っても、したってのもありえない話じゃない。と言っても、これ、なんか意味があるのかな？ 010。意味があるんだろうな。よ。このページ、なんだかバカみたい。これはこれで面白いの。お誕生日じゃない日、おめでとう。ずうずうしい。かわいい。現実世界で初恋が実ったことなんてある？君が寂しんぼなだけだよ。かわいい。ライフバックアップを取って、じゃあ買い物してこよっか。ポロ植物が欲しいんだったっけ？きらめきポスター。かわいこたんポスター。カートリッジ詰め合わせ。ひび割れだるま。アレックス人形。この感じがまたいいよな。ドットの感じ。これすごくいいよね。なんか押せるのかな？いいよね。トリア、フリア、読めない。映画ポスター、メガクリスマスツリー、チューリングレプリカ。ノード時間にエラエラしよう。 PC98。ジョーカーサイクロン。扇風機はいいぞ。最高にいいぞ。鉢植えされた本物の植物を忍んでいい名前だな。提灯。虫食いを防ぐカーコーティングがされているため使用はおすすめできない。吊るしとくだけか。ミートザスタッフのダウンロードコードが、曲が変えるってことか。またこれがムーランティ。これ次使えるやつだよね。僕が見たやつで1個買ってもいい？お金残ってる。大丈夫？ 800 だっけ？ギリじゃん。ジルは欲しかったものを買って満足している。これなら仕事に集中できるだろう。じゃあもう一回セーブしとこうか。セーブして、で、これで一回おしまいにしましょうか。ホールドが分かってない、この人。すいません。じゃあセーブして、はい、これで終了。お疲れ様でした。楽しかった。それじゃあまたね。またねって言いながらね、ライブが終わってないんですね。配信を終了。